平成29年8月3日、阿蘇山上一帯に自生している高山植物、ミヤマキリシマの枯れ枝の撤去作業が行われました。ミヤマキリシマの枯れ枝の撤去作業を行ったのは、阿蘇郡市内にある建設業12社の若手経営者や後継者で組織する阿蘇地区建設業青年部です。この作業は、今回青年部を立ち上げたのを機会に、ボランティア活動の一環として、白骨化した枯れ枝の撤去作業を行ったものです。この日は、阿蘇地区建設業青年部の森本隆会長や市役所の職員ら20人で、阿蘇山上駐車場東側に自生しているおよそ5ヘクタールの原野で作業を行い、火山ガスや火山灰の影響で枯れて白骨化したミヤマキリシマの枝を手で折ったり、ノコで切り取ったりしていました。作業は午前中行われ、2トントラック4台分の枯れ枝を撤去したということです。阿蘇市観光課の話では、ここ数年、ミヤマキリシマの枝の枯れ方がひどく、さらに枝の白骨化が目立つようになってきた。枯れ枝の下からは、新たにミヤマキリシマが芽吹いており、枯れ枝の撤去によって、来年はミヤマキリシマもきれいに咲くだろうということです。